腹側に向かってまっすぐ置くのではなく、進行方向に向かって少し斜めに置いて、ここのビスよりも内側に置いてください。弾く前の重心は前足に少し重心を置いて、割合はだいたい前足が7で後ろ足が3ぐらいです。前足に置いてた重心を弾いたと同時に後ろ足に送ってください。体の向きは進行方向に向かって開いてください。弾いたと同時に上に上げてください。後ろ足の弾き方は進行方向に向かってまっすぐ前に弾いてください。進行方向に向かって板を弾くので、止まって練習するというよりか少し走りながら練習するのをお勧めします。走りながらテールを弾いて、回ってきた板を前足でキャッチするっていう練習方法です。